はい、どうもこんにちは、エンジン太郎です。今回進めていくのは、ジェネレーターカバーですね。現在ジェネレーターカバーにはこんな感じのアルミの板っぺらにシール貼ったやつがくっついてるんですが、いかんせんこれではあまりかっこよくないので、ここを鋳造の部品に変えていこうと思います。今回の鋳造はまずスタイロフォームの切削から始まります。今スマホで見ているのは原点出し用のカメラですね。主軸にセットした内視鏡カメラを使って原点を出していきます。スタイロフォームは原点出しが難しいので、今回急遽作りました。原点が出たので早速切削をしていきます。4mm エンドミルでの粗加工が終わったので 1.5mm で仕上げ加工を進めていきます。基本的にスタイルを削ってる限りエンドミルは消耗しないですね。とりあえず表面はうまく切削できたみたいですね。スタイロは削りやすくていいですね。裏面も同じように原点合わせして切削していきます。はい、こんな感じでスタイロフォームの切削は終わりました。スタイロフォーム切削自体はそんなに難しくないですね。やっぱ軽くて密度が低いので比較的簡単にサクサク削れます。Amazon で買ったパラフィンワックスですね。融点が58度以下と融点の低いパラフィンです。目線にかけて溶かしますね。で、その間にこれまだ土台についてるので土台から切り離してしまいます。とりあえずロウが溶けるまではヤスリで軽く仕上げをしておきます。ロウが溶けてきたのでまんべんなく塗ってコーティングをします。これで鋳肌が結構綺麗になるんじゃないかと期待します。問題があるとすればロウに色をつけなかったので透明で塗ったとこが分かりづらいということですね。次回以降赤かなんかで色をつけておきます。はい、全体にロウをパラフィン塗りました。はい、本体は一応これでワックス塗っ
て形になったので、湯道をつけていきますね。湯道にするのはこの発泡スチロールです。はい、湯道も作ってみました。うまくいくかはわかんないですが、一応こういう形で、これを砂に埋没させて、漆喰を塗った後、砂に埋没させて、煮込んでいくんですよね。はい、アルミの投入口ですが、ダイソーで売ってた素焼きの鉢ですね。これでやってみます。そんなに長くは持たんでしょうけど、どうせ使い捨てなので問題ないですね。はい、先ほどつけた開けた穴に型くっつけました。こんな感じですね。これを砂に埋めて鋳造していくという感じですね。ただその前にこれ一回コーティングします。ではこれからコーティングしていきます。この型のコーティング剤ですが、専用のものを知らないので、この漆喰使っていこうと思います。標準が1リットルぐらいの水を入れるそうなので、結構シャバめにしないとダメだと思いますね。とりあえず1袋に対して倍ぐらい入れていけばいいですかね。まずは2倍からいきます。石膏とかでもいけるかもしれないんですが、石膏は水分に対して反応するやつなので、基本的にもう水入れたら硬化しちゃうんですよね。その点漆喰は大気中の二酸化炭素による効果なので、二酸化炭素大気に触れないようにしておけば結構持つんじゃないかと、希望的観測ですけどね。とりあえず500で1リットルと。これを買ったの忘れてた。まだ硬い。もうちょっと。濡れそうな硬さになったので、薄めて石鹸水を拭いて塗っていきます。よし。じゃあもっとしゃばくしなきゃダメか。思ったより硬いぞ。漆喰塗ると予想以上に重くなるので取れてしまいました。あとまだちょっと硬いので、もうちょっと水を足してもう一度塗っていきます。もうちょっと緩くして2度塗りとか3度塗りの方がいいかもしれませんね。次回やるときにはそういう風にしてみます。はい、では鋳造の準備に入ります。今回はちょっと特殊な型ですが、ペール缶にこんな感じで吸い出し口をつけてあります。で、中には
よいしょ。中にはこういう網棚仕込んでますね。ちょっとだけ足がついてるやつです。で、あとは台座ですね。これはここが当たらなくするためだけのものなので、こうやって台座を2セットして、で、網棚に布を貼ります。適当な布でいいと思うんですけど、これは。この布は中に砂を入れるので、砂が下に落ちないようにするためのものですね。よいしょ。こんな感じで。まずは下に5センチぐらい敷き詰めますか。もっとあるな、結構。今回この砂は直接アルミには接触しない予定なので、いつもより粗めの5号の傾斜ですね。5号だとホームセンターで手に入るので、手に入れるのが楽ちんですね。こんなもんかな。5センチほど下に砂を敷いたら、いよいよ型を置いて砂を入れていきます。手持ちのレシプロソーで振動を与えながら砂を詰めていきます。最後の5センチぐらいの砂を入れる前にビニールを敷いて上側を密閉してしまいます。この上に砂を置いて重し代わりにします。これで缶の底から空気を抜いていけば、湯口より下側が少し気圧が下がると思います。まあきっちり真空引きやるわけじゃないので、気圧目のおまじないみたいなものだと思ってください。よし。型の準備が終わったので、いよいよ煮込んでいきます。では、注いできます。今注ぎ口が割れる音が聞こえましたね。やはり長持ちはしませんが、特にこぼれることもないので問題はないですね。はい、注ぎ終わりました。これでそうですね、1時間ぐらいちょっと放置して開けてみます。やっぱ使い捨てですね、こいつは。それでは楽しい掘り出しの作業です。どの鋳造のタイプでもこの取り出しの作業がやっぱり一番楽しい時ですね。よし。はい、鋳造した本体ですが、かなりいい感じで入ってるんじゃないかと思います。イムチ自体にはもうなんていうか発泡スチロールの跡が完全に残ってますね。結構再現性高いです。だいぶ漆喰を落とせました。ワイヤーブラシや竹串などでカリカリやってたんですが、時間がかかってしょんないので、この地肌残したかったんですが、
まあもうめんどくさいのでブラストでやっちゃいます。一気に。どうせここ1枚剥いてピカピカにはしたいので。ではブラスト準備します。はい、だいたい漆喰は取れましたね。まあところどころ残っちゃってたりし、まあ残ってるというか、これ鋳造不良の部分だろうな。漆喰が割れて流れ込んじゃったとか、そういう部分がいくつかはありますね。まあいらない湯道をまず切ってしまいます。はい、切り離し完了しました。それでは各面を整えて仕上げをしていきます。これ真ん中につかみしろ作っとくべきでしたね。ちょっとつかみにくくて大変です。これで OK と、会計は OK だね。最後に取り付け用の穴開けていきます。よし、これで OK。さて、せっかく作ったのでフィッティングと。よし、これで OK。 問題なく取り付けできます。シールよりはやっぱいいですね、こっちの方が。あとはエンジョイ4ミリの当日まで磨いたりバリ取ったりと細かい仕上げを楽しんでいこうと思います。はい、この鋳造方法はかなり面白いと思います。まあ弱点としては一回一回型が消失してしまうという問題はありますが、まあ型そのものは CNC で作っていくのでそこまで大変ではないので今後生きてくるのではないかと。まあまだ研究は必要ですが、っていうか今後に期待できる鋳造方法ですね。どうもご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。